こんばんは。はい、2013年3月30日。なんかひどい声だね。ひどいですね、私の声。はい、ハッピースマイル無事始まりました。なんか昨日から本当に声出なくなっちゃって、もうそれまで全然元気だったのに何が起こったんだろうみたいな、本当、うん、突然。風邪とかじゃないんですよ、うん、でもハードスケジュールだったのかな。はい、今日はあの Facebook とブログを見てくださった方はご存知かと思うんですけれども、なんと東京から駆けつけてくださいましたよ。到着、番組始まる1分前ですからね。すごいですよ。はい、海馬ゆかりさんです。どうもこんばんは。のはるばる、はい、ありがとうございます。本当に、はい、ね、もうすみません、本当いろいろお世話になってるんですよ、はい、実は影で影の応援団みたいな、ね、影のもう本当ね、いろいろ支えてくださっててね、ね、あの経歴は聞かないでくださいね、いろいろとね、はい、うん、で、ちょっとごめんなさい、あの本当ね聞き苦しいかと思うんですけど、今日はなんたっていつも一緒に喋ってるカモンさんが多分若干声聞こえてくるかと思うんですけど、今日は2人で喋れと。そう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 、あのね、いつもは天の声のように聞こえてくる、はい、びっくりした、あの優しい独り言カモン雄三、今日は天の声みたいに多分聞こえてくると思うんですけど、入れようと思えば入るんだけどね、マイク。うん、もうぜひお待ちしておりますよ。ねえ、なんかもう私さ、声喋れば喋るほど声がおかしくなるのに喋りが止まんなくなっちゃうんですよ、うん、だからあのほんとね、今日一日喋んないでおけばよかったんでしょうけど、もうついさっきまでもう思いっきり喋りまくってきました。いやですね、なんかもうね、1月咳が止まんなくてマスクしてやったじゃないですか。それで2月はちょっとまあ諸事情がありちょっと番組できず、よし3月って思ったら昨日からこの声ですよ。なんて波乱万丈なね、あのね、Facebook 見てくださってる方は結構あの頻繁に私アップしてるんで、うん、あれなんですけど、あのブログの方が、うん、もういろいろトラブル続きで、もう上げるの嫌になっちゃう。本当にもうごめんなさい、すいませんって感じです。もう機械に負けないように頑張ります。そう、あのね、なんで今日海馬さんに来てもらったかっていうと、うん、まあ、あの Facebook でもちょっと紹介させていただいたんですけど、まずねあれがあったんですよね、宇宙ラーメン。宇宙ラーメンね、宇宙ラーメンで、まあ、出会ったというか、そんな感じですよね。うん、うん、もう宇宙ラーメンネタで仲良くなったみたいな感じですよね、うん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 、ね、はい、美味しかったですあれ。食べましたか皆さん。草間さん見てるかな、ね、草間さん。今日ね Facebook でコメントしてくれましたけどね、はい、なんか富士山の方にいると、うん、近くにいるってね、うん、そう、その宇宙ラーメンネタで仲良くなって、うん、宇宙ラーメン食べに行って、うんうん、そのつながりでっていうか、あの宇宙、そのなんたって宇宙ラーメン企画ですか、太一さんやった企画。そうですね、あの、まず宇宙ラーメンって何みたいな、ね、皆さん感じだと思うんですけど、うん、あの千葉県にある珍大というラーメン屋さんがありまして、うん、でそちらのお店とあの山崎太一さんが、うん、あのコラボを組みまして、うん、宇宙ラーメンというものを開発し、うん、3ヶ月間限定 の, あの商品だったんですね、うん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 、あれ1ヶ月で30杯じゃなくて3ヶ月で30杯ですか、3ヶ月間の中で、う
神田に、まあ、30人の方をお連れして食べたとい う,、うんうんうん、ですからまあ30杯は私は食べてますですよね、はい、30杯以上食べてますよね、食べてますね実はね。いやもうなんか嘘ついちゃった私フェイスブックで、うん、30日連続っていうのはその前の企画の時ですね、うん、あの北原照久さんの昭和醤油ラーメンというのをありましたね、はい、30日連続食べまくったというよく太らないですね。私た30日ラーメン食べてたらなんか保てない気がする、うん、私は、うんそうですね、なんで笑ってんのかちょっと待ってくださいよ、なんで笑ってんのか、ね、俺もそうだけどだんだん丸くなってるから、ね、そうそうそう、私とカモンさんいっぱい食べるごとに丸くなってる、私とカモンさんってだいたい丸くなってくる時期が似てるので、うん、なんか見るたんびなんかお互いあれ丸お互い丸くなる時期がだいたい一緒なのであれ丸くなりましたねあ痩せましたねみたいな そ, う、ね、そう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 、うん、なんか隣でなんか天の声がいい感じですね、なんかねいつもこんな感じ、そういつもこんな感じですよ、もうたまにここにひょって現れたりそうそう、ね、そうするんですけど、あできるんですよね、うん、そういうことがね、うん、まさに宇宙的な感じ、そんな感じですね、もう、うん、ね、ほんと出た、あ、出陣、私の、うん、これできた消えますけど、すぐあ、ちょっと、せっかく食べたのに消えちゃった、うん、ね、そうなんですよ、ね、私も山崎太一さんって8月に初めてお会いしたんですけど、うん、ね、結構、もう短期間のあれにいろいろとお付き合いさせてもらって、まあ、ちょっと最近あのお互いね忙しくなっちゃって、うん、あんまり連絡取んなくなっちゃったんですけど、はい、なんか今日はそうです、ね、お知らせがあるということで、はい、あのまず1分前に来たので、はい、かおりちゃんも全然お話できてないんですけど、そうなんですよ、あの太一さんがよろしくお伝えくださいということでした、うん、あ本当ですか太一さん見てますか、ね、一回本当マジあの、うん、かいちさんのリクエストで歌いましたかね、うん、アカペラで歌ったってそうすごい、ね、リアルタイムで見てくれてましたけど、うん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 、なんか私でかいですねこれいや会話さん顔ちっちゃいからちょっとこれ逆がよかったっすかね、すごいかいちさんこの人いい、そうです ね, ね山崎太一さんこれどの辺だろう、すごいな、アップになって太一さんを食べる遠藤かおりね、ほんと、うん、ね、イケメン、ね、イケメンイケメンイケパパ、うん、そうですね、あの今回ね、まあその宇宙ラーメン食べてた時に、うん、あのかおりちゃんのねあの番組に出たいよなんていう話はしてて、もうでも何ヶ月か前なんですよね、結構前じゃないですか、うん、去年、うんうん、去年そうそう、それで今回あの、まあ、私のその、まあ、お店をオープンするっていう、うんうんうん、オープン記念でその山崎太一さんが講演会をやってくれるっていう話になり、うん、であのじゃあかおりちゃん宣伝させてよみたいな、うん、もう明日なんですけどね、そうなんです、だからあの、うん、この間の火曜日ね、カモンさんに、そうそう、はい、僕の番組の方もね、あそう、はい、ありがとうございます、私ますあの本当直前に、うん、たまたまその日那須塩原に来る、うん、で あ, の、うん、あご存知かと思うんですけど私ちょっと引っ越しまして今ちょっとあの栃木県内にはいるんですけどあの小山から那須塩原、まあ、うちの実家までってちょうど100キロぐらいなんですね、うん、でも今週那須塩原来るの3回目ですね、火曜日水曜日金曜日って来てますからね、うん、なんか何やってんだろう私みたいな、うん、そうそう、なんか相変わらず忙しいねってみんなに言われるんですけどもう慣れましたね、うんうん、なんかどこにいるか分かんないって言われる感じ、うんうんうん、元気、元気だもんね、元気ですね、ペガサスなんで、うん、ペガ
そう、あの、そう、海馬さんあれですからね、動物占い超詳しいですから、そうですね、あの認定講師、そうそうなんですよ、あの動物占い作った鶴本先生の、はい、なんかあれ授業受けるんですか。受けますね、はい、一応あの鶴本先生が先生で、はい、であのテストがあるんですちょっと後で詳しく教えてください。はい、ぜひ。そうね、うん、動物占の一時期流行りましたけどね、あれはあの占いではないですからね、はい、あの個性心理学、個性心理学なんで、はい、面白いです ね、うん、そうですね。まあ、私は鶴本先生に直々に対戦する、うん、対戦するって言われたので、うん、それだけを信じて、うんうんうん、そうですね、もう本当にペガサス天才チームですから、うんうんね、ひらめきだけで生きてるっていう、うん、ちょっとでも本当にたまに傷の時がありますけどなんかあんまり気にしすぎると何もできなくなっちゃうってことが多かったんで、ねうんうん、そう、私あれなんですよ、威圧を感じると自分って何もできないんだなって思うんですよ。こう仕事とかしてて上司に怒られたりとかするじゃないですか、うんうん、そうすると仕事が全くできなくなるんです、本当使えない子みたいになっちゃってだからあのよ書いてあるじゃないですか、うん、あの占いで、うん、こう自由にしていいよっていうか、なんていうのかな、うん、こう任せたみたいに言われるとすごい本領発揮するみたいな、うん、あ、まさにそれみたいな、うんうん、そう ね褒められて伸びるタイプ、うん、そうです、うんね、皆さん私のことは褒めてください褒められて伸びるタイプなので、うん、そう、あの持ち上げられると調子に乗っちゃうタイプです、うんうん、俺と一緒、あ、俺と一緒じゃあカモンさんこれから持ち上げよう、よろしくねって言われると、うん、了解って言っちゃうんだよね、あ、うん、そう、なんかわかる、うん、そう、断れないのとはちょっとまた違うんですよ、そうそうそう、そう、調子乗っちゃう、そうそうそう、なんか本当にあの威圧を感じてる時って、うん、もう全然別人のようになんかもうはいはいって感じなんですけど、うん、もうでやっといて任せたよ、そう、分かりましたみたいな、うんうんうん、ほんと、ね、よくあのペガサスって羽を取ったらただのロバっていうのがあるからね、いたいたちなみにカモンさん狼です。ああ、そうです、調べたの、調べました、うんうん、変わってるねって言われるのがステータスだったりします、うんうん、あ、まあ言われる、あ、カモンさん変わってると思う、変わってますかね、うん、普通だったらやらないですよね、こういうネットラジオとか、そうね、うん、だいたい何も知らないで始まったからね、うん、すごいですよ ね、別な本業があるからね、うん、周囲ですからね、うん、結構一人が好きだったりします。僕大好きです、一人が、一人しといてほしいです。あ、やっぱり、はい、いや、一匹狼の、ね、そうなんだ、うん、だからこういう空間が、そう、ここが一番落ち着きます、うん普通に素で笑っちゃった、はい、本当、うん、いやでも落ち着くと思う、なんか、うん、そう、ここ落ち着くんですよ、いいですよね、はい、私も、うん、落ち着くスペースが欲しい、うん、ね、うん、もうここでこうなんかちょっとお酒とか出てきたらもうすごい、ね、いい雰囲気ですよね、進めますけどね、そっから、そうなんですよ、ウイスキーとかありますからね、カモンたち何でもある感じ、あー、すごい、不思議な、ね、場所ですね、へー、お菓子とか絶対あるね、うん、だってかおりちゃん大体この番組来るときお腹空いてるもんねで、なんか食べていいですかって言って勝手に開けて食べるよね、ちょっと待ってそれって私じゃない方だと思うんですけどいや、でも一緒ぐらいだよね、うそ、え、だって食べていいよって言われるからプリングルスとか開けちゃうんだよ、そうそうそうえ、でも勝手に食べるのは私じゃないですよ、まあね、もう一人の方ねえ、そう、じゃあちょっとどうしましょう、先に宣伝しますかね、うん、はい、企画ですので、はいはい、これ出しちゃっていいですかね、はい、ババン、どこだろう、あ、こっちに用意してあるの出した、あ、すごい、さすがカモさん、はい、はい、お願いします、はい、宣伝タイム、宣伝、はい、宣伝タイム、
はい、そうですね、まずですね、どこから説明しようかな、日にちから説明しちゃいます。そうですね、はい、明日なんですけれども、3月30日土曜日の、16時から、はい、15時までの、まあ、1時間だけなんですけれども。16時から15時遡ったんですかこれ。え、16時から、あ、ごめんなさい、さかのぼりましたね今ね。ごめんなさい、ちょっと宇宙やっぱり宇宙的でした今。宇宙空間に行った感じでしたね今。めっちゃ16時から17時まで の、 あの講演会で、はい、その山崎太一さんが、まあ、宇宙のね、まあ、宇宙ビジネスプロデューサーという感じで、うん、あのお仕事をしてらっしゃるので、もう本当に宇宙のお話、裏話というか、うんうん、お話だったり、まあ、夢を実現するにはっていうお話だったり、うん、まあ、その自由にね生きるっていう、あの太一さん見てると本当にこう自由人、宇宙的自由人という ね、うん、ね、こちら の、 あの肩書きにも書いてあります、はい、宇宙的自由人の方だと思うんですけれども、うん、はい、なんかとってもあの素敵ですよね、うんうん、すごくなんか優しいし、うん、優しい、うん、でやっぱ夢を持っててね、うん、かっこいいし、うんうん、それででもね、あの奥様が宇宙に行かれる時には、うん、お子さんのね、うん、あの宇宙主婦という形で、うんうん、あの支えていらっしゃったということで、なかなかねできないですもんね。そうですよね、うん、なんかこう普通の人だとプライドが邪魔しちゃうんじゃないかなと思って、うんうんうん、あの奥さんが行く、うん、同じことをやってるわけじゃないですか、うん、まあ、同じことってちょっとおかしいかもしれないですけど、ね、同じ関わりで奥さんが行くっていう時に、うん、その宇宙主婦っていうか、その主婦をやるっていう決断って、うん、なんか普通の男の人だったらできないんじゃないかなと思っちゃうんです私は、うん、どうなんでしょう。だから普通じゃないんだと思うんだけど、だから、ね、逆にその素敵だなって私はその最初聞いた時に、ね、 そう、うん、それでね、普通じゃないでしょ、うん、カルちゃんも普通じゃないでしょ、うん、結構、まあ、うん、なんかやっぱり普通じゃない人がどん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 仲良くなるみたいな、うん、うん、そうですね、うん、なんか最初仲良くなった時も、うん、数ある女性の中から遠藤姉妹を、うん、チョイスしていたので、うん、あ、この人はちょっと変わってる人なんだそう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 、なんか目立ったらしいです遠藤姉妹、うん、目立つもん、そう、なんか姉妹揃ってると目立つらしいですね、うん、ミキティが多分もともと見た目が目立つじゃないですか、私単体でいるとそうでもないんですけど、姉妹ですって言うとわーって盛り上がるじゃん、あれ何なんですかね、あれ不思議な感じですよ、うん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 、私単体でいるとそうでもないんですよ結構。そうかな、あ、結構なんか持ってる感じがするけど秘めてるのかしら、うん、私天才だからね何を秘めてるんですかね、もうなんか、うん、そうで今あの多分宣伝の途中だったと思うんですけど、はい、あの随分あの太一さんの説明が、ね、はいですね、で講演会ということがあります、うんうん、でその後に、まあ、懇親会で河原焼肉パーティーをやるということで、まあ、そもそも河原焼肉いつ食べるっていうところから講演会に話が発展したっていう感じなんですけど、うん、でオープン記念なので一応その私もあれなんですね、まあ、自宅を開放してそのコミュニティシェアスペースと、まあ、あとはあのフェイシャルの、うんうん、方を、まあ、今フェイシャルは予約制なんですけど、ちょっと来月あたりから韓国式コルギっていう骨やってもらいたい、うん、普通のマッサージってこうマッサージする、うんうんうん、顔のマッサージなんだけども骨を刺激するんですよ、なのでグーなんですよ、うん、強いんですね、うん、顔のマッサージがグーでやるみたいな、やってほしい、なんか骨と骨の間にやっぱりそういう老廃物とかが溜まってるらしくて、そういうのをこうえ、それ小顔になりますか、うん、小顔ですね、あ、うん、やる私やります、うん、
まあ、私だってある方にちょっとね、うん、あの太りすぎだウェイクボード立てないのは、うん、太りすぎだからだよって言われましてそう、ね、あの標準なんです、一応体型的に標準なんですけど顔が丸いがためにそういう風に見えるんだなと思って、うん、ちょっと顔をお願いします。わかりました。俺も手伝う。カモンさんもやる。俺もやるのね。なんかカモンさんにやってもらったらなんかちょっと違うものになりそう。どうしようね、俺半分ぐらいの大きさになっちゃったら。本当ですね。でもなんかそれってなんか生まれ変わりじゃないですか。あの石膏で固めるんですよ。あ、だからあの使用前使用後みたいな感じで、あのお面、お面がパカッと取った時のお面の大きさが違うんですよね。ぐらい効果があるので、ちょっと予約しますそれ、はい、ぜひぜひ、はい、予約します。はい、ありがとうございます。よかった、塩原までやってきてみたいな。予約します。もう私本当にマジ小顔になりたいんです、私、ね、はい、そう、まあそんなことで、まあ、お店というかね、うんうん、あのコミュニティシェアスペースも、あのなんだろう、まあ一人でご飯食べるよりみんなで食べた方が楽しいし、うんうんうん、やっぱりね、なんかこう元気が出るっていうところがあるので、まああのそれ飲み屋さんじゃないんだけども、うん、まあみんなで集まって食べようよみたいな感じのスペースなんです、うん、あとはまあいろんなイベントで使っていただいたりとか、うんうん、まあ、ワークショップみたいなものとか、うん、あのどんどんいろいろ企画をしてあの有効に活用していただければなと思ってるんですね、うん、なるほど。でもう明日楽しみなのは、まあ、ちょっとお天気もね少し心配ですけど、 その河原の焼肉っていうのがちょっと気になる、また気になりますよね。瓦ってあの瓦ですか？瓦、そう、屋根瓦の瓦で焼くんですか？うん、そう、ただ本当に、いや屋根の取ってきたやつじゃなくて、うん、特殊にこう作ったものなんですけどね。もう下手したら屋根で焼肉できちゃうんじゃないかと思いました、はい、私、うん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 、炎天下の中真夏に、うん、なんかよくあの卵とか割ってCM ありましたね。ありましたよね。あ、もしかして、あの砂漠とかでこうやってる、うん、そうそう、もしかして年代が結構似てるかもしれない。なんかオイルの CM かなんかで、ね、うん、あったんで、うん、ね、ありましたよね。そんな暑いところでも大丈夫なオイルっていうね。ああ、あったあった、懐かしい。モンビルワンってやつね。あ、懐かしい、それわかんない、なんだこれ。過酷な環境でも、うん、大丈夫なオイルっていう、ね、その CM で砂漠の真ん中でこう目玉焼きを焼く、うん、へえ、うん、何それ知らない。後で調べてもらえる。増額分でも壊れない箱とかね、うん、懐かしい。象が踏むんですよ、上箱でも壊れないっていうね、うん、そんなに強度なのいりますかね。そうそう、ありましたよね。そういうチームがあったね、昔は。あった、知らない。何このジェネレーションで。そうそう、そう、うん、あ、じゃあその瓦を使って、はい、うん、あ、まあ、その瓦じゃないですけど、うん、その瓦で焼肉、はい、そうなんです。やっぱりね、瓦ってこうちょっとこう何あのウェーブしてるじゃないですか、うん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 、で端っこにやっぱり溝があるので、うん、あの油もこうちゃんと流れていくからすごくこうヘルシーで、あの美味しいんですね。やっぱりなんだろう、あれ遠赤外線っぽくなるのかな。あ、瓦のあのエコ瓦っていうか、うん、あの瓦を粉砕してもう一度こう形に変えてるんですよね、だからあれは面白いなと思って、うん、私すごく気に入っちゃって、だから自分でその瓦焼肉パーティーを何度かこうやってるんですけど、うん、へー、うん、へー、すげー、うん、そう、炭火ですか？炭火、七輪で、うん、七輪の上に乗っけて焼くの。もう私これはみ出ちゃう。七輪も最近ね、なんだろう、あんまりバーベキューとかも大体あのね、うん、あのよくあのホームセンターとかで売ってる感じのやつが多いから、うんうん、いい
でしょ、炭火。味がいい、あの、ありそうですね。味があるっていうか、見た目的にも。うんうんうん、いいな、うん、高級感あふれる感じ、うん。明日はあれでしょ、忙しいでしょ。明日はですね、うん。またやるから。誘ってください。うん、はい。これまた参加できるんですか。はい、行きたい方っていうのは参加できる。そうですね、私の方にお電話いただくか、まあ E メールで連絡いただければ大丈夫ですし、まああのこちらですかね、はい、こちらですね、はいはい、3500円、うん、3500円で懇親会付き、うん、すごいですね、懇親会付きで3500円か、安っ、うん、うん、私のお財布の中今ちょっと入ってないですけど、うん、おろしといて、おろせばありますけど、うん、そっか、私この倍だと思ってました、なんで何を勘違いしたの、そうそうそう、勘違いですね、うん、そういうことにしておきましょう、はい、そういうことにしておきましょう、これ締め切り3月25になってますけど、そうですね、まだ大丈夫です、はい、はい、宇宙的には、うん、そうなんです、大丈夫なんです、うん、超適当なこと言っちゃった、ね、はい、またあの参加してくださる方々も、まあ、あの本当ね、不思議とあのいろんな職業の方もね、あの来ていただけるので、あの一つの交流会みたいな感じにもなると思うのでね、ぜひあの参加されるとあのご縁がね、そうですね、はい、あの今年1年間私あのご縁満喫プロジェクトっていうのをやってまして、どんどんそのご縁をつなごうっていうこと で、うんうん、で100人の方のご縁をつなぎます、なんかフェイスブックとかでも結構アップしてますよね、うん、はい、そうですね、なのでまあそういった意味もあって、あのイベントを自ら組み、うんうん、で皆さんに来ていただいて、どんどんご縁つないでくださいっていうことをやってるんですけど、仲行動ですね、ああそれがあのそれ最初やってたんですけど、うん、今私誰か探してるみたいな状態になってるんですけどそれはそれリアル相手ですか、リアル相手、そう、あの最初こうそんな話をしてて、あのじゃあやろうよ、イベントやろうよみたいなのいろいろやってるんですけど、ね、もういあのマチコンとか、うんうん、あの婚活みたいな感じでやるといいよね、うん、なんていうので、うんうんうん、あの実はちょっと明日もそういう集まりがあるんですけど、でもなんかいつの間にかねえねえところで私に誰か紹介してみたいな話にだんだん変わってきてどうですか、カモさんとか、あ、いいですね、タイチさんとかねえ、まあ、あの俺もアイポーズで写真撮ってる、ん、あのタイチさんみたいなポーズで、あーいいかもしれない、っやってほしい、ちょっと俺似合わねえんだよ、ちょっとでもある意味似合いそうな気がするんだよな、ある意味、そうそう、俺コマネチとかやってる方が多分似合うもんね、あでもちょっとなんかあれじゃないですか、もう何、あのナスウェーブのパーソナリティちょっとみんなこの格好してベネさんはもうあのまんまで、あ、なるほどね、うん、そう、ちょっと写真撮るべきだよね、うん、思うけどね、俺も、うん、そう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 、ホームページはきっちり作ってるのにね、うん、はい、すごいね、ホームページ本格的ですよね、はい、素晴らしい、手作りで作ってるんですよ、すごい、そうなんですよ、私はそこに便乗してるだけだから、もうあた、もう何たって結構私とブログのパソコンで見るブログのやつとかも全部カモンさんにやってもらった、うんうん、そうなんだ、そう、あの、そのブログのトップ画面って、うん、あの PV とか見れるようになってるんですよ、おそれも全部カモンさんにやってもらった、すごい、じゃ あ、 あのぜひ私もよろしくお願いしますいろいろお願いしちゃってるから、画像編集とか全部頼まれると断れねえんだよな、私丸投げ本当にもうすいませんっていうぐらい丸投げ、でもよくでもよくここまでまとめてくれますねっていうぐらい本当まとめてくれるんで、結構ねカレーの取材とかひどいもんですよ ね、 もうほとんどカットだもんね、 ね、またちょっとカレーの取材行きますので、はい、最近ちょっとあれなんですよね、自分で作る方が多くて、うん、カレ ー、 あー、明日もカレー作るんですけど、
一発カレーって言って、うん、ちょっと一回だけフェイスブックアップしたけど、うん、みんなに笑われました。あの、うん、野菜こんもり入れて作るやつ、うん、そう、でもあの笑われるのが好きなんだね、もしね、そうそうそう、明日ぜひお時間がある方は、うん、はい、東京ですので、ね、東京です、ね、足立区です、はいはい、ぜひよろしくお願いします、はい、待ってます、はい、ということでここで1曲入れますか、はい、はい、何ますか、せっかくですからね、はい、あの1ヶ月空いてしまったので、はい、そしたら、うん、どうしようかな、みんな何がいいんだろう、自分の曲がいいじゃないですか、やっぱり、うん、やっぱりあの、うん、君へ君へ空へ、はい、あれ何バージョンですか、これイノセントスマイルの時のなんで、ペンカフェで歌ったやつです ね、もう、はい、いつの話だ最近あれですよね、あのカモンさんに撮ってもらう機会が、はい、僕自体があんまりライブ最近あのあれなんですよ、キャンドルナイト以外やってないもんですから、ですよね、なんか最近こっちのイベントどうなんでしょうね、あんまりなくないですか、うん、なんかね寂しい感じですね、でもこの間私ちょっとレッツ行ったんですけど、暑いよって言われました、はい、だからその箱ライブ的なやつは結構暑いんですよね、うん、若者、あのアコースティック系がちょっとあれなんですかね、多いですかね、あーそうね、ちょっと、うん、ロックの方がちょっと最近頑張ってるかなって感じですね、うんうん、暑いらしいですね、はい、ということで、はい、あのイノセントスマイルライブ、あとペンカフェの君へ空へを聞いていただこうかと思います、どうぞ。今日は最後の歌なんですけれども、私も一番一番自分でも大好きな歌です、皆さんの心にも届くことを祈り歌います。今日は短い時間でしたけど聞いてくださって本当にありがとうございます。この後も楽しんでてください。最後の歌です、君へ空へ。今君はこの花空を
懐かしいですね。懐かしいですね。一昨年去年何やってたんだろうみたいな歌去年も歌ってましたよ。歌ってなんかちょっとなんか、はい、あのライブ衣装の話になりましたね。久、はい、しぶり。愛子のライブ行きまくってたんで、もうなんかもう、愛子のライブ衣装ってこんな感じなんですよね。なので、他人から見るとセンスなさすぎみたいな感じなんで、そうそうそう、なんかきらびやかじゃないですか、結構みんなライブとかの衣装って。私ちょっと機会があって、あの演歌とか歌ってる人たちの、ライブとかライブって言わないですよね、カラオケ大会とかで審査員とかで行かせてもらったりとかしてたんです。もうみんな衣装超こだわってますよね。やっぱキラキラね。そう、ドレスだ、ドレス。そう、ドレス、ね、みんなドレス、ね、そう、みんな二の腕プルプルさせながら、それでも出すみたいな ね、 なんかこんなにみんな努力してるのに私めっちゃ軽いみたいなまあでもこれが遠藤香織ですみたいな感じなんですけど、まあ、ちょっとね、声もどんどんひどくなってきましたからそうちょっと声大丈夫。そう、あのもうね、なちょっとね、皆さんはね歌聞いてたからあれかもしれないですけど、この歌が流れてる間何が起こってたと思います？ここ あの 名刺交換とかもののプレゼントがありました ね、 ね、これ嬉しいですね。これいただきましたお土産ね、まさかの名刺交換がこのタイミングで行われると思う。本当はこの前にやるところだった。そうですよね、普通そうですよね。そうそう、1分前っていうところがね、音楽から待って名刺用意してたからね、はい、ね、受けると思って、すいません、ね、その間に私もね、はいはい、こう見てくださってる人に、うん、声の確認をし、やばいと言われね、頑張ってますよ。はい、ということでちょっと宣伝なんですけれども、はい、これは私事になりますけど、ね、はい、カモンさんの方から、今週末、末っていうか日曜日ですね、3月の31日、鳥居と森のそよ風マルシェというですね、マルシェを開催いたします。すごく天気が今不安なんですけど、鳥特化というですね、レストラン鳥特化っていうお店があるんですよ。そこの裏手に鳥居のある、まあ、神社なんですけどね、その境内で手作りの雑貨とか、あとは何だろうな、飲食店とかね、いろいろ出ますので、ぜひ遊びに来てください。時間が11時から、夕方4時、ま、あ4時まで、ね、5時間やってますんで、ぜひぜひ遊びに来てください。この時はあれなんですか、鳥とかも普通に通常営業なんですか？やってます、鳥とかもやってます。だから鳥とか来たついでに寄っていただいてもいいかな、うん、いいですね、あの神社の中でねライブもやってますから、ぜひね、はい、あののんび遊びに来ていただければと思います。はい、はい、ということで、うん、ここに出演される方、はい、たえなるさんという方はね、はい、前回第1回の時に歌った映像があるので紹介したいと思います。これなかなか面白いですよ。あのなんて言うんだろう、ループって言って、うん、あのうん、音をねいくつも重ねてね、うんうんうん、演奏するんですよ、うん、だから多分聞いてみたらすごく面白いと思います。あれ面白いですね、はい、聞きたい、はい、聞きたい。じゃあ、あの残念ながら僕曲名知らないんですよたえなるさんのね、あの曲を1曲じゃ紹介したいと思うんでね、はい、ぜひ聴いてください、はい、どうぞ。ドンカッドンドンカッドンカッドンドンカッドンカッドンドンカッジングチックカクチッドンジングカクチックジングチックカクチッドンジングカクチックジングタクカクチッドンジングカクチックジングタクカクチッドンジングカクチックジングタクカクチッドンI'm not afraid to die.
てる相変わらず忙しいの君のことを思いながらあの場所へ向かおうほんの少し寂しい気持ち忘れていない包んでくれるからぼんやりと過ごす夕暮れ夜が扉を開けたら足元をかすぐってゆくよ始まる冬の挨拶氷砂糖のお月様をドリンクに溶かして私もやってみたあれやってください、はい、ねすごいですよねわーわーわーなんでわーなんだかよくわかんないですけどね私もちょっとしばらくライブ離れしてるんですけどこの間ちょっと友達のライブに、はい、コーラスで参加させてもらって、六本木のブレイブバーってとこ行ってきたんですけど私がデビューする前にもう本当オリジナルが全然ない時に実はそこでライブを毎月やってて懐かしいなと思いつつね、なんか夜中12時過ぎぐらいまでやってて終電もうなくて帰れなくてその日はちょっと大変な思いをしたんですがそうなんですよ。なんかやっぱりステージ立つと楽しいっていうか、うん、その時立って気づきますよね。あ、私ってやっぱ歌が好きなんだっていう、うん、その何つったのか。でも人の歌にコーラスを入れるって、私コーラスの方が実は好きなんですけど、うん、責任重大だなと思って。人のライブなので、うんうん、やっぱ人より前に出ちゃいけないし。うんなんていうのかな変なことできないしとか、うんうん、そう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 すごいそれは感じましたね。もうここでメッセージいただきました、うん、マミさんいつもありがとうございます本当に
ね、Facebook もいつも見ていただいて本当に、ね、あの結構いろんなイベント私もちょこちょこ企画したりとかしてたんですけど、必ずいろいろ、ね、お返事いただいたりとか、ライブもかな、ね、ほぼ来てもらってて、ちょっと本当心の支えになってる感じなんですけど、メッセージ読ませていただきます。何がウィンウィン言ってんのかと思ったらこんばんは。こんばんは。2ヶ月ぶりのハッピースマイル、そして君へ空へ聞けて嬉しいです。こちらも聞いていただいて嬉しいです。お団子ヘア&笑顔素敵です。ありがとうございます、うん、今もできるかな、お団子ヘア、この間髪の毛切っちゃったんだけど ね、なんか私のトレードマークみたいになってましたからね、一時期ね。はもうね、今後ともぜひよろしくお願いします今は那須塩原にいますのでまた明日の朝お山に旅立ちますがね、そう、もう一個ライブが決定しまして、全然、はい、全然先なんですけど、5月4日、うん、ゴールデンウィーク、ゴールデンウィーク、毎年恒例なんですけど、久々にマイスタージオ、はいはいはい、あそこでステージに立ちます。なんかもう、はい、かれこれ1年近く私ステージ立ってないかもしれないですね、あそこ。私が一番最初にステージに立ったのがマイスタジオのステージで、実はさっきも言ってたんですけど、ね、行くたんびに何か増えてるっていうかそう、スタジオね、岩崎さんってオーナーが、手作りなわけですよ、すべて。家を建てちゃったわけですよね、スタジオ。もうね、炎天下の中ログハウスを作ってるわけですよ。うん、素敵、すごいんですよ、うん、でも元々普通の会社員っていう変な経歴を持ってて、でも耳で聞いてもう譜面落とせるし、すごいなと思って、すごい、そうなんです。で、私ちょっと今、私耳が、右耳が結構雑音が入ることが多くて、そしたらなんか変な力が宿っちゃったのか、さっき前スタジオに行ってこう、Facebook 見てくださった方は分かってると思うんですけど、最近ちょっとレコーディングをしてまして、で、今日そのレコーディングしたやつをマスタリングしたやつちょっと聞かせてもらったんですね。したらなんか不思議な音がずっと入ってるわけですよ。で、これ何ですか、何の音ですかって聞いても岩崎さんも聞こえないわけですよ。ちょっとはなんか聞こえるらしいんですけど、私はすごい聞こえるんですね。で、これ何の音ですかって聞いても、ん、ん、って言って、ね、なんか私ちょっと力宿っちゃったかなとそうなんですよね。そう、5月4日マイスタジオで遠藤香織としても立ちますし、マイバンドでキーボードもちょっと任されたので、ちょっと練習、これピアノ持ってかないとな私ね、ぜひゴールデンウィーク中でちょっと混むかとは思うんですけど、マイスタジオってね、来たことない方の方が多分たくさんいらっしゃると思うんで、ログハウスがあって、そのテラスみたいになってるんですよね。そこがステージになって、でもう周り山です、森林っていうのかな、もう本当にマイナス4に超いっぱい出てるところで、そこでの野外ライブなので、しかも5月だったらちょうど天気的にも気候的にもすごくいい時期だと思うので、もうぜひたくさんの人に来ても、入場無料なので、で今回もうこの間決まったんですけど、レッツさんが入ってくれますので、うん、決まったね、はい、決まりました、はいはいはい、交渉成立したんで、こっちで入るの？そうです、あ、こっちでね、こっちで、飲み物とか、はい、多分食べ物も出ると思います、はい、普通に、はい、なので、はい、これからちょっといろいろ横のつながりも作りつつ、いろんな人とコラボをしつつ、ね、うん、なんかいろんな音楽をやりたいですね、うまいとか下手とかっていうところの次元じゃなくて、何でも楽器にできちゃったりとか、本当音楽やらないっていう人とかも、ギターとか弾けないっていう人とかも、なんか
そう目の前にあるものを楽器にしちゃって、うん、なんかやるとかってちょっと夢なんですよね、うんうんうん、あいいね。そうなんかだからさっきのその会話さんのコミュニティスペース使って集まった人たちでなんか目の前にあるものでなんか叩いたりとか、そうそうやったりとかして歌ったりも面白いかなと思って。ぜひ今度やってください。もうぜひやります。本当にもうねなんか楽しくいきましょうよ ね皆さんね。うちのあのチビが喜ぶかも一緒にやろうね。初めて触れましたね今日ね。あそうもう一人いるんですよ実は ねここにねそうなんです。私も初めましてなんですけどギャラリーだね。ね、うん、なんかもう早くないですか。あと2分、うん、もう残り2分ね。あ早い。1時間あっという間ですね、うん、もう本当ネタがない時と、うん、ネタが満載の時と、ね、うん、でももう、うん、あれこれ1年近くになりますもんね。1年以上です、まあ、あ間違った2年ね、はい、うん、なので、うんうん、最初は本当どうなることやらって感じでしたけどね。いいですか、今ネタがどんどん増えてる、ね、増えてます ね、うんね、うん、ちょっと私もあと半年で30になるので、油が乗ってくるじゃないですか。いい感じですよね。うん、私早く40になりたいですもん。ちょっとそこはそこで楽しんでた方がいいよ。うん、ちゃんと早くって急ぐしてない。急がないですけど、うんうんうん、40になった時に自分ってどういう風に見られるんだろうかってちょっと楽しみだったりしますね。うん、なんかね、どんどん楽しくなる。いいですね。うん、もうなんかこう先輩、人生の先輩方が2人もいらっしゃる。はあ、うん、もうね楽しく、もうみんなもねぜひどんどんこう、うん、私はいろんな情報をシェアしたいし、みんなでいろいろやりたいので、うん、もう見てる側とかじゃなくてもう全然一緒にもう参加しましょうっていう感じなんで、うん、私も、ね、はい、うん、ぜひせっかくですからね今日かやばさんも来てくださったんで、うんうん、はい、かやばさんのスペースとかもね、うん、いろいろ私も歌わせていただけたら、そうです ね、はい、このスペースは自由に使えるんですか。これ、ま、どういうスペースなんですか。あのもう自宅です。あ自宅なんですね、はい、あなるほど。そうです、うん、なので言っていただければいつでも、はい、みたいな感じで、はい、ということで1時間あっという間でしたけれども、うん、はい、はい、皆さんやっと無事3月はハッピースマイルをお送りすることができましたので、はい、次回は4月29876、はい、4月26日の金曜日夜10時からでございます、はい、また飛んで那須塩原に来ますのでぜひご覧くださいませ。いや今日は本当かやばさん遠くからありがとうございました。ありがとうございました。またこの後東京に戻るというか、はい、大変ですね、本望帰りですけど滞在時間1時間みたいなねということで皆さん、あの季節の変わり目なので本当に体には気をつけてください。はい、自分もです。はい、ということでまた来月会いましょう。ではバイバーイ、ありがとうございました。思いを胸に